先々月ですかね、紅白歌合戦ってご覧になった方いらっしゃいますか？お手上げていい？あ、そんなにいらっしゃらない？ NHK でやっていた。なんかね、美空ひばりさんがこう一夜限りで復活するかもって言ってね、曲が作られたりとか、それについてもね、こういろいろ音楽業界の方だったりいろんなお話があったりしましたけど、でもこう、今お空に行かれてもなおこう声がまた聞きたいなと思ったりとか、歌が聴きたいなって思われるってすごく素敵なことだ、素晴らしいことだなと思いますし、こう曲が残っていく今みたいに川の流れのようにを演奏されていたりとか、愛さんさんもそうですけれども、だから自分も何か一曲でも一曲とは言わないですよ、一発屋で終わる気はないんですけど、もちろんでもなんかこうどなたかのね、こう皆さんの心の中に残るような一曲が作れたらなというふうに思いながら、シンガーソングライターとしてもね、シンガーソングライターとして活動をしているので、次はちょっと自分のオリジナル曲を歌わせていただこうかなと思います。皆さん結構暖房が効いてて乾燥している中なので、もしよかったらお茶とかもね飲みながら過ごしてくださいね。情報連絡です。ちょっと暖房がきついそうなので弱めていただけたら嬉しいです。ありがとうございます。いやもうこのね来た時にこけら落としのコンサートって書いてあって、こういう飾りとかもやっていただいたりとか、本当にねこう助け合いの方、皆さんのね楽しみにしてたのも、すごい伝わってきますけれども、そうですね、ありがとうございます。今愛さんをねお届けしたんですけれども、私もこう、自然だったりとか、今日もねお天気が良かったからこんなにたくさんの方が、来ていただけたんだなと思いますし、こう今過ごしていること、こう日常にある何気ないことが当たり前じゃないんだよなっていうふうにこう日々にね感謝をしながら過ごしたいなと思って、作った「ライフという曲をお届けしたいと思います。例えば太陽がずっと雲に隠れていたなら、華や木はどう生きるのだろう。例えば痛みや悲しみを何も感じなくなったならね、僕たちはどう笑うのだろう。時計の針は変わることなく未来へと進んでくけど、いつかは止まると気づいた時から世界は変わってく。当たり前のように笑って、当たり前のように生きて、幸せの形探して、例えば答えがなくても
例えば光や暗闇に何も感じなくなったならね、僕たちはどこへ向かうのだろう。積み重ねてゆく一瞬一秒、未来へとつなげてゆこう。止まらない時間に願い込めて、世界は変わってく。当たり前のように映った当たり前のような未来に、幸せの意味を探して気づけば近くにあるから。笑って泣いて立ち止まって、それが生きるということなら、幸せをいつも感じて、奇跡のような明日へ、奇跡が待ってる明日へ。アイさんさんからライフね、ちょっとしっとりお届けいたしましたが、もう次は皆さんご存知「夢を向いて歩こう」をお届けしたいと思います。このね、町会のこのホールが増築したことで、またなんかこういろんなイベントが開催されたりとか、憩いの場に、ね、なってると思うんですけど、普段からもっともっとなんかなんでしょうね、例えば餃子パーティーとかあったりするんですか？そんなのない、さすがにそんなのないです。調理はできないなんかね、でもこの場がもっともっとね、こう広がっていったりしたらいいですし、上を向いて歩こう。これからね、2020年はオリンピックもありますし、素敵なことがまた皆さんにとってもすごいいっぱいいっぱいあると思います。私も今ね、アルバムを今歌った「ライフっていう曲が入ってるアルバムが、ファーストアルバムであるんですけど、それをずっと販売してたんですが、他にもですね、何曲かその後に作った曲がありまして、CD ないのって言っていただく機会がちょっとずつ増えてきてですね、じゃあやっぱりそろそろ作ろうかなと思って、10月に自分がね、ゴニョゴニョ30歳になっちゃう誕生日があるんですけど、その時に新しい CD を出そうかなと思っているので、もし気になった方はですね、今日の「ライフ」さっき歌った曲が入ってる7曲入りのアルバムなんですけど、ちなみによく撮れてるねって昨日言われたんですけどね、こんな感じで風船に囲まれて、こういろんな自分の中にあるいろんな感情をテーマに色に例えて作った曲がいっぱい入っております。ライフは何色なんだろうっていうのを想像しながらですね、ぜひもしよかったら7曲入りなので、後でねお声掛けいただければと思いますので、よろしくお願いします。ぐちゃぐちゃになっちゃいましたけど、というわけで2020年楽しいことがたくさんあると思いますし、そんな、皆さんとですね、もっともっと上を向いて歩きたいなという気持ちを込めて、上を向いて歩こうお届けします。知ってる方皆さん知ってますね。ぜひ一緒にお願いします。
っていうことで準備をしてたんですけど、私欲しがりでもどんどん一緒に歌いましょうってねどんどん言っちゃいましたけど、はい、ふるさとねパンフレットに歌詞を準備していただいていると思いますので、ちょっとそれを聞いていただいてですね。